見たことないですね。そうですね。おお、ナイスカウンター、ナイスカウンターが火をつきました。これですね、今多分ですよ。さあ試合開始です。どういうまず動きを見せるんでしょうか。その動き注目していただきたいと思います。まず左を伸ばしていきました、ゴルヘ・リナです。ボディに持っていきます。試合前には体の大きさがうんぬんと随分とされました。つまりリナネスの方が一回り大きいだろう。確かに大きいようですが、大きいように感じますね、うん、そんなには差は、うん、見込んできました。軽量の時は同じような感じだったんですけどね、はい、やはり向き合ってみるとリナレスの方が大きいですね、はい、確かに一回り若干大きめには感じます。ただロマチェンコはですね、この下のクラススーパーフェザーでやっていてもやっぱり大きい選手相手に結構やってましたからね、うん、このぐらいはやっていたかとは思うんですが、それはあくまでもサイズの、見た目でありまして、リナレスはずっとこのライト級で君臨してきました。タイトルを守ってまいりました。ロマチェンコはウエイトを今回上げてこのタイトルに挑んできています。おー、ロマチェンコ、アマチュアでも、はい、ロンドンでは、ライト級でやってますからね。そうですね、ライト級まではあの県内ではあるとは言えますけども、はい、思ったよりロマチェンコ距離近いですね。近いですね。これでいいんでしょうか。いや、ロマチェンコはですね、避ける自信は相当持ってるんですよ。このリナです相手にもそういう気持ちを持っている。絶対に食わないという自信持ってますからね、はい、スムースに動いています。リナですチャンピオン、青のトランクス、黄色のグローブ飛ばしてきます。ロマチェンコ入ってますね。ロマチェンコもう少し距離取ると思ったんですけども、おお、入ってきました。迎えにします。ボディポンポンと2つ叩きます。ロマチェンコもまだ警戒してますよね。まだまだこういう動きじゃないですもんね。お互いにそうですが、リナレスは最初見ると、いうことは言っていましたね。インタビューではそういうことも言っていましたけれども、まあ、それはその見る場合もですね、はい、動きは絶対に止めないということですよ、あくまでも。おお、結構ロマチェンコを見てきますね。まあやっぱチャレンジャーですからね、いつもですと左右あるいはこう横斜めそういった動きが中心になるんですが、ポジション移動、ロマチェンコ結構直線的に踏み込んできます。もちろんこういう左右のウェービングあるいはヘッドスリップ、これを織り交ぜてではありますが、結構入ってきますね。やっぱり、ね、そうですね、リナレスにしたらちょっと距離が近いと感じるんじゃないですかね、はい、そうですね、普段もうちょっとありますもんね。リナレスはですね、まあ、追いかけて、追い詰めることは考えていましたけどね。そうですか。ボディ触りました。ちょっと今ロマチェンコの方が当たりましたね、はい、もうどんどんロマチェンコ当てはめていってますね。自分の肩にはめてきますね。これがはまればはまるほどどんどんそれがスピードが上がってくるんですよね。そうですね、もっと情報収集する時間かけると思ったんですけども、うん、もうビデオでも研究済みという感じですね。ロマチェンコは遅れて右のストレート、第1ラウンド終了中ですよね。その辺がね、安心感をまずコーナーに築いたようですね。さあ第2ラウンドです。思ったよりも井田さん、先にロマチェンコが中に踏み込んできたようですね、はい、というのも、はい、最初から距離は近かったようですけどね。またこれちょっと長いところ で、ね、ロマチェンコ足回ってますね。ということはリナレスのパンチが出てくるという距離になりますけどもね。この出す手がやっぱ速いですね。一方リナレスのこのハンドスピードもやはり高速であります。まあ狙って2人入ります、打とうとするとパッともういなくなりますからね。サッと打つことですね、うん、やっぱり強いパンチじゃなくて速いパンチ打てばいいんですから、はい、まあ、今までやってきたことが瞬間的に出ますでしょうからね。おそらくね、考えているというのはもう全体の流れであって、瞬間瞬間当然ながら、なんて言うんでしょう、本能で動いているようなところがあります。それにしても速い動きをボディ打ちました。上に返してきましたけども、上は当たりませんでした。パンチ集めてきます。ロマチェンコ全力で来てますね今日は。そうですね、スタートから結構ギア高いですね。ですね、動かしていきます。ロマチェンコもある程度自分のパンチ相手のこのスピードの関係が頭に入っているのかもしれません。動き始めています。こういう左右それから若干斜めに動いたりとか、本当にポジショニング考えて考えて、あるいはトリッキーにいろんな動きを織り交ぜてきます。これは当たってません。リナレスもちろん左大事ですけど、リードパンチ、今の右ですね、はい、ロマチェンコどんどんこう、リナレスの左の方、左の腕の方に、これですね、これに合わせてどんどん右打ってきたですね、
いいワンツーを打ちましたリナレス、まあ、パンチはまだ浅いんですけどね、はい、普段そのパンチはロマチェンコ食わないですよね、まともじゃないにしてもやっぱりロマチェンコに当たってますから ね、 そ, うですね、それでいいんですから、今のワンツーでいいんですから、ほら、おー、右下手がいなかったですね、横に、遠に横に移動していました。いや、でもリナレスもいいですよ、あのアッパーで合わせるのもいいですよ、リナレスのいつものワンツーが見られ始めました。最初から当たるとは思ってないですからね。なるほど、そうですね、ナイスボディ、どれだけ空振りを少なくできるかと思いましたけど、当たってますからね、ボディ当たるならば浜田さん、ボディいいですね、あ、いいですよ、ロマチェンコのさすがの動きもこれで、少しは落ちてくるかもしれません。大きく距離を置きましたホルヘ・リナレス、ロマチェンコもリナレスのスピードをやっぱり感じてますよね。あ、なるほどなるほど、お互いにパンチ、ロマチェンコ打ったらさっとサイドに動く選手ですけど、打ったら返されてるっていうのがありますからね、あ、それが事情がちょっと変わってきます ね、 そうですね、この後の動きに、関わってきます。手を出し始めました、出たり入ったり、本当にね、入りが多い、そして、目まぐるしく動き始めます。第2ラウンド進行を展開するチャンピオンであります、今回が4度目の防衛戦、さあ第3ラウンドです。動き始めています、ウクライナのロマチェンコ、ロマチェンコの方がリナレスの左のグローブ、手を出す前にグローブを打ってくると思ったんですけども、リナレスの方がそれをどんどんやるといいですね。本当にリナレス、おう、下がる、このバックステップも非常にいい動きを見せますロマチェンコ、うんうん、まあ、ロマチェンコに対しては、まあ、ボディの顔面も当たらないというふうに、はい、まあ、予想は しましたけどね、やっぱり体には当たってますよね。そうですね、はい、それでいいんですから、それでタイミング当たって、合ってくればガチンと強いのを入れればいいんですから、いいですね、しました、パカット、ナイスアッパー、後ろ下がっているようですリナレス、これあえて下がっていったようなところもありますが、私がリナレスがやるといいなと思ったのが攻撃体勢でバックステップですね、下がりながら迎え撃つ、カウンターも迎え撃つ、よくリナレスやりますよねその動きね、これでどんどんこう、ナイスボディ、いいですね、あのリーチがありますんでああいうところ届くんですよね、あの西岡さん、そうなんですよ、いきなり打てるんですよね、はい、リナレスもなんとなく合ってきたのかもしれません、出しながら本当にいいダンスをしているような感じの、このウクライナのロマチェンコ、左ボディブロー、先ほどこの6歳からダンスをお父さんの命で、始めさせたというお話もしましたけれども、13歳になるまでボクシングに戻ることを許さなかったらしいですね、まずこの、ステップというかこのフィジカルな動きを覚えろということだったんでしょう、このリズムというのは止まらないですからね、あ、本当に止まらない、とどまるところを知らない、最高のリズム持ってますよ、本当にとどまるところが出し始めたらどこまでも続いてきそうな、そんな無限運動にも近くなります、どこに動くか分からないですからね、ボディ、この細かな動きも出始めました、お互いにクイックな動き織り交ぜてきます、リナレスあとペイントですね、リナレスのスピードに警戒してますから、はい、ペイントには絶対引っかかりますよロマチェンコ、反応しますよ、いつものようにサイド一緒に、ワイナイスパパカット、もう一度上がってきました、あれは難しいと思ったんですが当たりましたね、はい、左アッパー、あれがね当たるといつもリナレスのパターンになっていくんですが、しかしその後余計にロマチェンコ動き始めました、左ねじ込んでいこうという、至近距離の打ち合いになります、ショートのパンチ回っていきますロマチェンコ、本当力みなしにポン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 と出しますよね、まあ、若干遅れでも出せばいいんですからリナレスは、はい、グローブの上を当てさせます、第3ラウンド、それで相手のパンチに対して、まあ、若干遅れるところはありますけどそれでも打ってますからそれでいいんですよ、はい、第4ラウンドです、今西岡さん第4ラウンドゴング直後にもうストーンとロマチェンコは目の前にいましたねリナレスの、いやもうギアをどんどん上げてきてますね、かなりもうあそこまでスッと入っていってさらに近づく、というような、かなり距離はこのラウンド近いようです、左ストレートロマチェンコ、またこの黄色のグローブがなんか残像を残しましたね、非常に速いように感じさせるんですよね、まあ、実際速いんだと思います、リナレスはよくそれに対処しています、そしてこの動きの中で、浜田さん、はい、右のあの得意のカウンター出すことができるでしょうか、カウンター
狙う必要ないですね、はい、なるそうしようとするとやっぱり、ロマチェンコのリズムがもっともっと上がりますから ね、 あのホルヘ常日頃言ってますもんね、あのカウンターあの考えて出してるんじゃないと言ってますもんね。そうです、グローブちょっと高め、これは当然両選手ともそうです。今に必ず返しておくことですね、はい、それで先手でいけると思っていいです ね、 ですね。左に出しました。ロマチェンコのこのポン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 というのを見てしまいますと、これはもう本当に加速していってしまいます。これだけ早いと、皆さんどうしても、はい、伺えて見たくなっちゃいますよね。そうすると手が止まってしまうという、これまでの過去の選手がみんなそういうパターンになりました。ヤンギアス今日いいですね、本当に CU も、止めることなく、でおわーっと上からも来た、左右と来ました。ロマチェンコ、あのロマチェンコのセコンド、お父さんがですね、あのアッパーカット使えって、さっき言ってたようですね、ジャブも有効だぞと、ショートパンチが効いてるという、お父さん、アナトリーさんです。ボディブロー、しかしロマチェンコもリナスが打ったら返しますね。返しますね。これはこのスピード対決において多分、浜さん、はい、両選手両コーナーが思っている鉄則のところなんじゃないですかね。いや、もちろんそうなんですよ。両者見えますけど、遅れても打つ、そして最後には自分が打つというのが大事なんですね。結構細かい動きでありますが、西岡さん、なんとなくロマチェンコのギアがどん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 回り始めているような、今キーだ、今聞きましたね、当たりましたね、今ちょっとロマチェンコ聞きましたね、はい、ロマチェンコはね、だから手数でそのスピード、ハンドスピードで勝負してますよね、はいはい、しっかり打とうとはしてますよ ね、 いつも以上にハンドスピードを使ってますよね。それはリナリスのハンドスピードに負けないためですね。ハンドスピードにはハンドスピード、おーっと吸い上げてきました。さあ、見ます、リナリスも思いっきり振ります、いいよ、おっと早いリナリス、リナリスが今ショートのパンチだったんですが当たってはいませんでしたけど、スピードを感じさせます。いやー、いい試合ですね。ですからね。さあ、第5ラウンドです。それから当然ゴロフキンの名前も当然上がってくるわけです。まあこの3人が上位の現在のパウンド・フォー・パウンド、各階級を調べて誰が一番強いんだ、ナンバーワン男を決めるランキングでは、トップ3であります。さあ、第5ラウンド中盤に入ってきています。ボディ叩いて1回離れます。ロマチェンコ。ギナリス、右回りすることに多かったんですけど、はい、サウスポーに対して、いや、しっかりとこう今日は左回りそうですね。ナイスボディ、ロマチェンコが右も左も自由座に動きますからね、まあ、リナスはどこにもあるというのは関係なしに、とにかく、相手が打ってきたら打っておくことなんですね、はい、ただロマチェンコがいいところというのはリナスに考えさせる隙を、まあ、間を空けない状況があるよね、はい、ボクシングのテンポをどんどん上げてリナリスを煽ってるんですね。なるほどなるほど。ただこのラウンドまだリナリスいいパンチ当ててますね、はい、一つのパンチの力はリナリス、このライト級にずっと戦ってまいりました。しばらく戦っているこのクラス、ここでパワー負けするわけにはいきません。ロマチェンコはこの右に回り込んで、いわゆるオーソドックスの左手側ですね、に入ると威力発揮するんですけど、しっかりリナレス対策取ってますね。なるほど、そうですか。回り込まれ、隙間を縫っていきました。リナレスも打ち返しますね、これもまた右入ります。うまくこうグローブを抱え込んでいるリナレス、まず動きを止めなければというそういう思いなのかもしれません。サイドウタウトブロックしました。ちょっと滑りましたね、今回り込んだ時もすぐリナリスのファッと正面向くんですよね。そうするとやっぱりカウンター怖いんで、はい、次の手がロマチェンコ止まるんですね。なるほど、もうパンチ軽く当たります。こんなみたいに打ってるとですね、やっぱりリナリスのリズム出ますからね、はい、まず打つことですね、とにかく当てることですね。狙いはいいですよ、今ちょっと注意を受けただけです。本当にお互いに手が止まりません。これはお互いに相手の動きを止め合っているんで、この後の加速はつかないでいますけれども、西岡さん、本来ならば特にロマチェンコの方はどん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 速くなりますけどね。あ、そうなんですね、相手が打ち返せない体勢だと、はい、もうどんどん打ち返すんですよね、リナレスもまたしかり。リナレスちょっと顔が腫れぼったくなってきているのは気のせいでありましょうか。後ろロープ、
だからその隙をリナレスは全然見せないで置こうとしているんですよね。おお、当たりませんでした。まあ、狙うとそうなるんですね。狙わないでもうパンチぶつけていけばいいんですから、はい、強調できないんですけれども、やっぱり早い者同士がやるとこういう風になるんですね。いや、そうなんですよ。ボディーブローです。さあ、第6ラウンドに入りました。一通りリナレスの方も手を出したんで、はい、逆に言うとロマチェンコ全部もう情報収集は終わったということで、はい、これから出てくる可能性ありますよ。ハイテクというニックネームをもらっているワシル・ロマチェンコ、そしてここ最近4試合続けて相手を屈服させてくるという勝ちっぷり。ボクシングのテンポを上げてもうどんどんこうプレッシャーかけてきましたね。はい、まあ、右アッパー低いということですけど、狙いはいいですよ、はい、これは2回目の注意だったかと思います。リッキー・ゴンザレスレフェリーがこの試合をさばいています。ロマチェンコちょっと足の動き、はい、出始めましたかね。先ほどまではハンドスピードが中心でありましたが、これに足が加わってきましたか。足とちょっとインパクトも作り始めましたかね。それで、まあ、ロマチェンコの数が多いんですね、はいはい、その数ぐらい打てるといいですね。やっぱり最初の一発目に集め、狙おうとする傾向がリナレスあるんですね、はいはい、やっぱり自分もとにかく打つことだと。そうですね、やっぱり狙うとスピードっていうのは落ちるもんなんですよね、まあ、パンチに体重は乗りますけどね、はい、おお、後ろロープ瞬で入れ替わりました。さあ、今度は決めてます。これもハンドスピードです。今のでいいです。こういうのを繰り返していくうちにリナレスがペースを握っていくんですけれども、距離を詰めてきました。ボディブロー、まあ、やっぱりロマチェンコもさすがですよね。リナレスが調子そうになると必ず打ちますからね、はい、中に入ってくるところ、リナレスの右打ち下ろしというのは届きませんでした。タイミングを外されたのかもしれません、まあ、やっぱり、リナレス焦りが今出てるんで、もっとパンチを小さくすることですね。左当てられてる、それからスピードがやっぱりあるなという、その辺の焦りなんでしょうかね。まあ、やっぱり考えているんでですね、はい、考える間を与えないぐらい、数を出してますからね、ロマチェンコが。考えちゃダメなんですね、これだけはね。同時に打てばいいんです、同時に数打てばいいですから、はい、あとプレッシャーをかけて距離が近くなっていることで、もう距離を潰していってるんですよね、ロマチェンコが。そうですね、ここまで来ます。いや、目の前に、おう、これだけ全力で警戒して戦っているロマチェンコ、もう見たことないですね。そうですね。おー、ナイスカウンター、ナイスカウンターが火を吹きました。これですね、今多分にダウンがタイミング的なものが落ちるかもしれませんけども、立ち上がりました。あ、さあ、今まともにストレート入りましたからね。入りましたか。動きはどうでしょう、動けるか。ロマチェンコのスピードはどうだ。右、これですよね、浜田さん。これですね、これが当たればと言われていた、その右のパンチ、うん、まともに振ってますからね、今のは。ストーンと腰が落ちました。さあ、やっぱりそうですね、距離を置きますね。いや、まともに振りましたから。本当に威力を強くつけ始めたんですよね。そうですね、それで、サウスポーがあの右打たれるとやっぱり避けにくいですよね、はい、モーションなしで速いの強いのですから、このラウンドもっと攻めたいですね。あの強いパンチ必要ないですからね。分かりました。速いパンチ数を打ちたいですね、はい、ペースがっちりと。西岡さん、リナレスとしてはここチャンピオン握りたいでしょうね。そうですね、左リードで右につなげたいですね、はい。ロマチェンコもやっぱり先のダウンでちょっと警戒してますね。皆さん、ロマチェンコとしてはダウンの後の次のこのラウンドはとっても大切ですね。回復している感じですね、まだ効いてるんじゃないですかね、多少なんで、まだ、さっきのようには攻めていってないですよね。あ、もう少し攻めていきたいですね、はい、リーナーですね、はい、攻めたいですね。オルヘ、左、得意のあの鞭のようなアッパーカット見せます。相手が出てこないとやっぱりリナレスの手も止まってしまうんでしょうか。左出します。おお、ジャブの回避は早いジャブを飛ばしています。ロマチェンコガードも頭まで上げてますね、ロマチェンコは決してダウンをしない選手では ありません、ダウンはするんですけれども、まあ、今のはこの大一番の中でのダウンです、心理的なもの、それから身体的なもの、ダメージは当然ながらありましょう。いや、ペース的にもポイント的にも分からなくなりましたからね。ナイスボディ、ハンドスピード上げまして、上下下から上への攻撃を見せました。ロマチェンコもさあスピードを回復させつつあるようです。まあ、リアナスもここはスピード、
スタミナ使ってもやっぱりもっと攻めたいですね。あ、そうですか。そうですね、右につなげたいですね。見てる感じロマチェンコはだんだん自分の手数を増やしてきましたからね。細かいパンチロマチェンコ当たってますね。またまたリジナス考えてしまいますからね、うん、7ラウンド目あと1分切りました。ジャブで作り始めます。まあ、練習量はリナスも相当積んでますから、スタミナ使って構わないですからね。はい、リナスのパンチも速い、低いとアピールしています。ロマチェンコここでもやっぱり当然ながら浜さん、ボディーブローっていうのは必要ですね。はい、まあ、要するにですね、できるだけ空振りを少なくすることですね。トリックの確認も当てて、はい、そのグローブに感触をと、そういうことです。当ててればリズムも出てくるしスピードも上がる、ペースが握れます。おお、いやー、西岡さん、ロマチェンコやっぱりパンチを当てるだけを取ったらとってもやっぱりうまいんですね。うまくて速いですね。このポジションにいる選手ですが、当然それはズバ抜けたものを持ってるんですが、まあ、この試合に関してはもうよりその当てることに意識を入れますね。はい、第2打です。これから動きはどのようになっていくんでしょうか。第8ラウンド入ります。このラウンドか次ぐらいでまた、一山、ありそうですね。そうですか、流れの展開変わるような気がしますね。ロマチェンコは前のラウンドの動きから多分もうちょっと戻るかもしれませんね。うん、そうですね、そこでまたぶつかり合いがありますから、はいはい、またカウンターのチャンスでもありますよ。右のカウンタータイミング実際倒しました。うん、手に入れたでしょうからね。そうですね、下がりながら右伸ばします。第8ラウンド若干リアレースがちょっと切れは出したいですね。体の、はい、おワンツーですね。しばらくこのワンツーが影を潜めていたかもしれませんけれども、右カウンターはカウンターのタイミングだったんですが当たりませんでした。リングの中央に出てきますリナです。また西岡さん、これちょっと詰まりつつあるようですね。そうですね、ロマチェンコプレッシャーかけていってますよね。近くで戦おうというロマチェンコ、だから遠い距離でいるとリナレスの長いストレートが飛んでくるので、はい、それを距離でプレッシャーで潰すという作戦ですね。もう三つ目が返してきます。左で今打ってるところを最後リナレスの右ストレート、さっきあのパンチをもらってダウンしたんですよね。そうですね、はい、打ち終わり右ストレートリナレスを狙ってる、狙ってますね。手数、また移動を始めました。ロマチェンコ回り始めます。相手が動き始めたようです。ロマチェンコ、この手数は本当に厄介ですよ ね。これ軽くですけども非常にシャープなんで、ちょカットしましたね。左目カットしました、カットしましたね。先ほどちょっとそういう赤いものは見えたんですが、どうやらカットしたようです。リナです。ボディロマチェンコちょっと口開きましたね。本当ですね、やはり、ダウンを期してその後のラウンド結構使ったのかもしれません。体力を消耗したのかもしれません。まあ、ずっとプレッシャーかけてますからね。はい、右は手を落としています。右はちょっと警戒してるんでしょうかね。ロマチェンコ今いっぱいいっぱいでかわしましたよね。だからプレッシャーかけてる分やっぱりパンチをかわしにくいんですよね。なるほど、なるほど、正面ですからね。いや本当この中盤過ぎてこれだけ慎重にしっかり戦っているロマチェンコ、もう今もうマイペースで余裕を持って戦っているラウンドですから。そうですね、このラウンド確かにいつものラウンドだともう引き稼いに行くというね、はいはい、ロマチェンコ勝ちに向かって相手を屈服させるような動きになっていくラウンドのはずですからね。リナです、これで終盤まで持っていくとまたチャンス出てきますよ。この辺はやっぱり、ホレリナです、チャンピオンです。おっと距離詰めた方がいいですね。はい、さ第9ラウンド、逆に前に行って距離を詰めてそこでショートレーンで競争すればいいんですよ。 WBA 世界ライト級のタイトルマッチ、ロマチェンコはこの試合ダウンをしました。もっとくっついてですよ、もっとくっついて、はい、あ追いかけてきますね、やっぱりね、もっとくっついて、はい、そしてそこからショートでいいんですね。リナレスのセコンドはこういうことを言ってますね、自分から仕掛けろと、ね、先に打たれた時もですね、すぐに反撃するんだと、打たれた時もすぐに反撃しろと言っています。とにかくやっぱり自分主導で先にということの指示のようですね。
出てきましたので今度は、うんまあ、あの追いかける練習は、はい、あやってきましたからね、ええ、このラウンドはあそうですねリダレスが前に出ながら戦っているようです。ボディボーボディに入ってきましたロマチェンコ。いいですねこの追う展開、はい特にこの中盤以降8ラウンドあたりでリナレスちょっと待ちになる、こととか、あるんですけども、この中盤でこれだけの攻めできると本当また終盤面白いですね、今みたいに、はい、数を早いの小さいのを打てばいいですね。ああいうのが有効かもしれない。ちょっと今目の前であれだけ、はい立ち続けに打たれるとロマチェンコでも外しにくいですからね、はいはい今のはいいコンビネーションでしたね。ロバチェコもちょっと警戒してますよね。逆にもっと距離詰めていいですから、この距離でこの距離でやればいいですから。おグローブの上です。いいですね。しかしペースを握ってような感じがあります。下がらないで、もっと行けばいいですから。ちょっと低い体勢になりました。右入ります。グローブ止めましたけれども警戒してましたね、やっぱり入りにくいですねロマチェンコ。手数でいく足のロマチェンコスピードを生かします。オルフェリナです。打てる状況ですよ。打てる状況ですよ。いいですね。足を中心に試合を組み立てます。もう少し低めでもいいですね。あそうですか、はいはい、もう少し低めになって打てばもっと数が出やすいですから。というのはボディという意味ですか。そうですね。はい、おお。ロマチェンコのパンチ。リナレスもナイスジャブ。パンチを出し始めます。左に回らせない、リナレスのいいですね。この回りいいですね。9ラウンド目終了しました。非常に珍しいシーンだったかと思います。第10ラウンド始まりました。あと3つのラウンドがあります。おお出ました出ました。出てきます。これでいいですか。ロマチェンコも次はロープに詰めるまで、いければいいですね、はい、逆にロマチェンコが出てきました、まあ、ロマチェンコはやっぱり頭いいですよね、流れ、いきそうになると必ずこうやってごまかしやるんですからね、はい、ちょっと見栄えが悪くなったなと思うとそれを取り返しますからね、まあ、あと勝負できるラウンドも3つなんですけどもいくラウンドはもう10、11ですからね、はい、ロマチェンコのイメージポイントということになるんですかね、そういうやり方はですね、あとこの手数がどう3人のジャッジが判断するかというのもあるかと思います。おー、肩引き今この距離だとロマチェンコプレッシャーかけれてないんで、はい、リナレスのパンチが当たる距離ですね。あそうですか。リナレスも今まだモーションかけて強く打とうと思ってますけど、そういうの必要ないですからね、はい、ロマチェンコのプレッシャーの距離が中途半端なんですよ、ちょうど右ストレート当たる距離なんですよね、はい、リナレスこれ勝負ですよ。リナレスのコンビネーションがヒットしてますからね、勝負ですよ。前に出ることですね、はい、ロマチェンコはコンビネーションもらう選手じゃないんですけれども、ロマチェンコも必死でやってるから、そうですよ、これ勝負どころですよ。ここ本当に分かれ目は紙一重ということになりそうです。いや面白いですね。上からありました。カルタカ右、あロマチェンコ攻め焦りみたいなありますからね、ダウン取られてて右ワンツー、もう今の右当たってたらまたダウンですね。やはり右が最大の武器、オルヘ・ルナです。まだありますよ、うん、カウンターのチャンス。やばボディロマチェンコもやっぱりこうだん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 、ロマチェンコも相手と焦り始めます。おー出たかダウンです。聞いた腰が砕けました。オルヘ・ルナです。チャンピオン立てるか、カウントを聞いています。立てるか、うんとグラつく、戦えるか、止められました。ワシル・ロマチェンコリナレスを退けて3階級制覇です。史上最速リナレスを下しました。The ceiling, Lomo.